はい、こんにちは、くんです。ということで、今回は、なんか半年間かけて作られた、RPG クラフトみたいなのがあるらしくて、なんか参加勢がね、なんか作って、俺が一週間かな?いなくなった時に、一週間かけてなんか作りますって言ったら半年かかりました、結局。はい、やっていきます。ようこそ、まずは右のチェストからアイテムを取りましょう。チャオチュール、チャオチュール、チャオチュール、チャオチュール。ぶっ壊れた毛玉クリーナー。そこそこ強い鎧、そこそこ強い剣。フラミングレイ、ルビーの、これルビーの抜け、これ必要なのこれ。最終的に。キーボード掃除に使うスライム。テンガエッグ。ちょっと、着とくかとりあえず、そこそこ強い剣。なんかこれ、使用済み、使用済み。これ、オレンジか、これ。ルビーとリリー、0.01、001。いくか。右クリック。各地には左のようなリスポーンポイントが置かれております。見つけたら右クリックしてスポーン地点を変更しましょう。スポーン地点が設定されました。ボタンを押してください。各地共有ギミックとして右のものがあります。はい。あ、これ?このようにここをクリックすることで様々なことが起こります。トイレ。うんち。これ何これ?これ取れって言ってんの?クンのアナル処置を奪ったペニバン、ケツから出たもの、白クマメロン印の粉、ノルノルパン、ノルノルパン、お、チュートリアルはこれで終わりです。頑張ってください。新シリルで能動的にコマンドを使わないでください。明るさを最大限に設定しておいてください。はい。旧メンバー村。旧メンバー村の閑散と、あ、ウルンルーいる。何これ。あ、なんかくれた。これ、ノルノルパン。ノルノルパンくれた。脱法昆布、ウルンルクッキー、カボチャパイ。え、これ、勝手にウルンルンチの中入ってっちゃったけど、いいのかな、これ。ウルンルのベッドだ。ラブホみたいなベッドだな、ウルンル。勝手にウルンルンチ入ってっちゃった。こっちは?なんもない。RPG 特有の何もない家か。都内某所、シェアハウス。あ、ちょっとこれ真っ黒で。くんさんの反応だけでお楽しみください。ここは?あ、なんかある。これなんもないね。で、よう作ったな、これ、なんか一つの村だけでめちゃくちゃ時間かかるらしくて、なんか大体どれくらいかかるんですか?は?なんかいる。怖っ。相変わらずしけたとこやの、わしか、エポパのクリボーや。あー、エポパなんだ。まあ、エホバじゃないんだったら、まあ、関係ないね。なんか、白のお揃いの洋服がいいね。あんたもエポパに入らんか、伏せはいらへん。その代わり献血してくれや。献血ダメなんじゃないの?え、これ、入れんの?入らへんやと、わしは怒ったから、こんな村燃やしたる。え?あ。え、なんか、ヨシコタウンって感じ、なんかさ、え、ごめん、なんか、ヨシコタウンになるのこれ、ヨシコタウンって表示されたんだけど。あ。あ、ウルンルー。燃えちゃった。なんてこった、オイラの大事な村が、俺そんなこと言ってないぞ。エポパ絶対許さん。リスナーさんのためにも絶対潰して村を復興してやる。え、嘘。いや、そうなの?あー、まじか。でも自宅が吹き飛んで蓄えてた個人資産が、あー。ヘイ、ミスター君、ウマヅラハギさんの元へ移動する。なんかすごい爆発起こりまくってるけど。ウマヅラハギ、これ村長さんから託されたものです。周知プレイものの薄い本、シコティッシュ。あのさ、すごい、めっちゃ燃えてるけど大丈夫これ。これ出発する。あ、なんか、ウマヅラハギのなんか馬車なんだ、これ。出発。この村に、でかいラッター村とエポパが経営するカジノがあるらしいんですけど、どっちに行きたいですか?ラッター村。ラッター村がいい。まずいですよ。まずいですよ。いや、なんでだよ。なんか強制的になんか、行かされたんだけど、クンはウマヅラハギと共に港へ向かい、船に乗ってカジノに到着するのだった。ずいぶんなんか、はしょられたな。カジノタウン。あ、なんかいる。おい、グラさん。はい。イエス。ダセー服着てんな、アルマーニか。いや、俺、アルマーニは俺、もう着ないんだけど。ついていくか。二重アゴさん。なんか繋がれてる。腐肉、下沢、二重アゴさん。あ、下沢ってこのカテゴリーなんだ。
この町は初めてか。はい。ここは金、女、ギャンブル、すべてが詰まった欲望の街、カジノタウンだ。あー、なるほど。なんかギャンブルしような。その結果、お前は失敗したんだけどな、人生。これできんのこれ。くん、あれを見てみろ。え？どれ？なにあれ？あれ、エポッパじゃん。クリボー競馬場だ。あー、そっか、エポッパが経営してんのか。あー。ちょっと待って。あそこは信用カードってのもらえてるのは手持ちの100倍で勝負できるんだよ。いや、ダメでしょ。ギャンブルでアジアナンバーを目指さないか。あー。お前の今のありがいじゃ、青スパレベルだ。信用賭博でも馬券は買えねえ。あ、カキカマとコノとエルジャ、ん？うん。モンテカルロ法って知ってっか？それダメなやつ、モンテカルロ法って。それ、よくギャンブラーがハマる、それ沼理論だよ。それがあればルーレットでは絶対勝てる。行くぞ。ギャンブルでモンテカルロ法っていうのはなんかギャンブラーがハマるなんか完璧な理論のようで実は全然完璧じゃない理論のやつだね。詳細をググってください。これルーレットなの。2時間後。あ、はい。だいぶ増えたら大卒初任給程度か。20ぐらい。これで馬券を買える。ずっとモンテカルロ法でやってた。これで馬券を買える。え、これで馬券を買える。え、俺馬券買いに行かなきゃいけないのこれ。あ、馬券、あ、わかった。買います、買います。あ、そっか。止まってたんだ。俺が買おうとしないから。とっておきの情報がある。はい。今日の層の馬教えてやんよ。あー。そうか、打つかなんだ。今回俺の信用カード貸してる。これで馬券を買ってこい。赤の単勝180倍に全突破だ。赤って多分コノちゃんだよね。ヨシコタウン、なんかまたヨシコタウンに俺来たの？あ、ヨシコタウンバグってない。あのさ、ヨシコタウンがなんか、各地に偏在してるっぽい。なんか、いろんなところにあるんだ。無理そうだな。もうすぐ出走だな。最前席で見るぞ。あ、ここ？あ、ここなんだ。こんな近くで見れたら楽しいだろうな、競馬。ヨシコタウン。主張の癖強くない？なんか大丈夫？そのヨシコタウン。ヨシコタウン主張の癖強っ。なんなの？どうした？なんか、ヨシコタウンに内包されてんな、ここ。本物のヨシコタウンはどこ？だいぶ変わりましたね。出走するぞ。3、2、1、5。なんかさ、一人歩きじゃない？あれ、馬面はぎさんだね、なんか走ってんの。馬面はぎさんだけ走ってない、なんか。馬面はぎさんだけ走ってるように見えるけど。この池、この池、赤に全突破してんだろ、俺ら。うっそ。馬面はぎと、カキカマと、コノと、エル。もういけるじゃん。本気出して走れ、早く。なんで、鬱になってる。いいぞ、いいぞ。コノ、頑張れ。おい。おい、嘘だろ、おい、バカ、おい、チーターじゃん。今の、チーター、今の。いや、チーター、バニホエルじゃ、待って。チーターやん。明らかおかしかった、今の。よしこたん。おかしい、おかしい。2周目走ってるもん、なんか。やばい、信用賭博だから負けた分は借金に。あ、なんか来た。あ、行った。え？え、俺？あ、真っ暗になった。こいつが馬券買いました。俺は信用カード貸せって脅されただけなんです。くんは目の前が真っ暗になった。したた。は？え？なにここ？え？早く降りろ。え？あ、はい。なにこれ？はい。黙って進め。なんでだよ！こんなか？はい。おお、中卒タウン。ああ。リスポンチセンス。中卒グループ班長室。下手だな、竹本くん。下手っぴさ。これ知ってるぞ、これ。君は掛け事が下手。あ、セリフ飛ばした。ここで働いて返してもらう。まあ、中卒だし、しょうがないか。もう一回。よし、ここもヨシコタウンなんだ。あ、なるほどね。オッケー、了解。ここもヨシコタウンの中なんだね。あ、了解。もう大丈夫だよ、ヨシコタウンって分かったから。新人はお前に任せるぞ。あ、のじゃじゃなんだ。金玉ドギギ。橋本。金子。赤木。竹本。
ます。もうええわい。だからこんな地の地の底、地下労働省なんかに来る。まあそうだね。2回も言ってる。だから連打しすぎたかな、これ。キャラクターに向かって。だからこんな地の底、底、地下労働省なんかに来る。ああ、終わりか。こいつらはセリフないの。こっちは先輩の部屋。いじめられたら言うんだよ。ああ、はい。これ俺の部屋か。あれ？あれ出れなくね？あれ？あれ出れないよ。1ペリカ、1ペリカ。え？おーい、出れないぞ、これ。おい、閉じ込められた。助けて。入っちゃダメだよ、竹本くん。ガチのミスです。中卒サウン大丈夫？ガバガバじゃない？よしこった。ちょっと、ペリカ持っとくわ。ピッケル入れ返さなくてよし。ああ、じゃあ、もらっとこう。前へ進め。あ、はい。なんか採掘させられてる。え、どこ？俺らどこ掘らされんの？ここでは壁を掘ってもらう。はい。意味はない。ああ、そうなんだ。ああ、いろいろ出てくるこの鉱石とか意味ないんだ。君が新人か。はい。そうっす。です。まだ若いのにこんなところまで。はい。ですね。なんか騙されて。実際ここで働いても外に出れないぞ。あ、そうなんだ。一生ここからは出れないんだ。あ、ナイーブな先輩。石1個採掘2ペリカ。石炭1個で5ペリカだ。よく働け。はい。ちょっと、働いてるんですけど。え、これ。何ペリカ集めんの？下手だな、竹本くん。君はマイクラが下手。OK。え？ OK？ あ、終わり？あ、もう終わり？結構楽な労働だね。なんかもう、一瞬で終わった。いた。え、あー、返すってこと？返さなくてよしって書いてるけど。わかりました。しまいます、しまいます。返しまいました、しまいました。はい。そんなん知らんよ。あ、なんかすげえたくさんある。あー、これペリカで買うんだ。一日外出券は？ああ、100万コメリカ。え、ちょっと待って、100万コメリカ。俺ペリカっての持ってるんだけど、コメリカは違うのこれ。100万ペリカとコメリカって違うのこれ。違う紙幣なのこれ。1ペリカ、1ペリカ。コメリカって何これ。10コメリカで1ペリカです。ああ、なるほどね。こんなの買えないよ、でも。一日外出券。イケコの牛乳だけタダなのこれ。このコーラ、2000コメリカ。デパス、効果なし。イケコの牛乳1杯7000コメリカ。デパス1個10コメリカ。え、ちょっと待って、俺48ペリカだから、4.8 コメリカってこと？現在の貨幣価値に換算して約5円である。いや。何が？自由時間だ。ああ、そうなんだ。まあ、無理、買えない、俺何も。なんも買えない。なんかあげる。ああ、ほんと？なんか班長から。班長優しい。64もくれた。すげえ金額なんじゃない？ 30 個メリカだから、1万8000ペリカだよ。そんなにもらっていいの？ 1 日の給料48ペリカだから、ほとんど2、3ヶ月分の給料だけど、このパン。いいんだ。いい。まあ、すごい優しいな。悪いところじゃない気がするけど、ここ。え、どこ行けばいいのこれ。なんとか脱出できないの？しょうがない。なら、チンチロで勝負しよう。あ、やっぱそうなるんだ。はい。知ってる？チンチロ。あ、知ってるよ。ちゃんと怪事読んだし、抑えてるよ。いや、のじゃじゃ、本当はあの班長に似てるで。じゃあ、行くよ。はい。最初はグー。は？じゃんけん、パー。あ、勝ったけど。あー。慣れ待ち？あ、これナレーションか！ひらめく、のじゃじゃの脳裏に突破口。のじゃじゃ視点の話やな、これ。俺が敵側なの。正論、正しさ、身勝手な正義。ソイ。お、ソイ。出すのが遅いからお前は後出し。だからノーカウントなんだ。それ好きだな、ノーカン。ノーカン。通らない。通るか、そんなもん。負けただろ、お前。ふざけるな。で、俺、負けてたらどうなってたんだろう、俺が。
よし、ここ終わり。次行っていいよ。は？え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 、な、な、なに？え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 ？竹本くん、班長室裏に外への通路がある。行くぞ。こっち来て。あー、あー、みんなで教えてくれてる。あー、はい、はい、はい。はい、はい、どうも。あー、はい、はい。あー、ここで行けばいいの？オッケーオッケー。なんで教えてくれてる？バイバーイ。なんで教えてくれたんだろう。達者で、あ、は、ありがとう。船の鍵。ああ、いけた。あれ、てめえ、ここで何してやがる。あ、船の鍵、ゲットしたんで。開けてみて。は？お、ついた。あれ？MS、これって一体、俺らまたカジノに来んの？カジノタウン。あ、カジノタウン来た。はい、はい。まだ負債ある。あ、まだあるんだ。お、ペリカでなら払えるけど、最後のチャンスやる。あ、はい。来い。よかった。カジノタウンなんか主張すごい主張だな。あ、え。え、これワープしたけどいいのこれ。移動します。あー、ここなんだ。おぉ、びっくりした。なんだよ、一体。支配人、イカオ。え？ MS 持ち、え、なんだね、これ戦い始まんのこれ。支配人、イカオ。竜が如くでこういう演出あったよ、なんか。戦いになるんだ。MS 早くしろ。MS いないよ。なんか走ってきてる、なんか。お、来た。はい。剣あげる。ここ、ブレイブメンロード。あ、そうなの？ここで私に勝つ。カジノの負債なし。だが負ければ落つ。命はない。こんなの無理だ。よし、行け、戦ってこい。剣あげたから。撃ち殺すぞ、ゴミメラ。数千万という金はな、社会のエリートたちが必死になって30、40でやっと手に入る大金。俺ら20万しか俺、あ、でもそっか、20万を100倍に倍率増やしたから2000万になったのか。その大金お前らで積み重ねていない人間が手に入れたい。しかも短時間でというならもうこれはトドのつまり命を張る以外ない。でも YouTube はでもいけるよ。勘違いするな。金は命より重い。早く殺そうぜ。殺そう。いいよ言って。まだある。舐めるな。まだある。すみません。お前はどうだくん。あ、はい。やるのか、やらんのか。よしこタウン。やります。やります。よしこタウン出たんで。やります。来いよ。よし、行け、MS。MS 行け。行け、行け。ゴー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 。え、食らわなくね？お、こいつ無敵だぞ、こいつ。効かねえよ、雑魚。おい、ちょっと待って。おい、無敵じゃん、これ。無敵。ちょっと待って。ちょ、無敵。おい、あ、死んだ。あ。イカオ、はてな？え、俺死んだ。物語はここで終わり？てる、イカオサバイバルにしてください。台本にないです。これ、ヨシコタウン出した方がよくない？やっぱり。うん。勘違いするな。あー、これロードし直した。バグだったのか。金は命より重い。まずい。やった。なんか MS、なんかバグの犠牲になっただけじゃない？泡色のアーティファ、ん？ごめん、読めない。カジノタウンで手に入れた古代の遺物、持ち主に多大な生命力を与える。オフハンドに持った時、体力プラス200、マジ？クンさん、いきなりの不幸の目に遭ってしまいましたね。馬空、こちらから船が出てるので、さっさとこの町から出ちゃいましょう。え、馬空ハギどこいんの？え？心の中にいんのこれ、馬空ハギ。え？心の中にいるの？え、いないよ、馬空ハギとか。え？あ、クリック。あー、馬空ハギさんの元に行く。え、まだいない。あー、これか。あ、いた、ウマヅラハギ。出港する。出港します。あ、着いた。建国街、船着き場。やっと目が覚めたかい？おー！綺麗。ここは建国街の船着き場だよ。ほーん。長月、取れたて新鮮。新鮮。寿司屋、港町。熊の実だが、酒だが、さあ、寄った長月の新鮮寿司取れたてだよ。タラだが、フグだが、アドブリ。アドブリって何？アドブリってどういう意味ですか？ここだけアドリブです。台本にアドリブでボケて。あー、これアドリブでボケてって書いてんのか。あ、熊の実の寿司ってあるんすか？熊の実だがって書いてますけど。熊の実の寿司ってあるの？魚は大体食えるでしょう。食えない魚ってあるのかな？食え。まあ、ほっといていきましょう。はい。いかがでしたか？なるほど。すごい、めっちゃ綺麗だな。この村は昔、極寒のシベリアだった。立派な噴水。あ、極寒なシベリア、
だが大勢の土木たちは決死の思いで木を植え、スラムを作ったんだ、だぜよ。なんで土佐弁になってんの、微妙に。あの、カンタスケさ、カンタスケさ、なんでセリフにさ、セリフの前にこれついてんの。土木の時代で土が豊かになり、町は発展。今じゃあの山の上の富の神殿を作るほどになった村ぜよ。あ、あれ？え？どれだ？あの山の上？あっちに山あるんだ。え、すごい。本当に建国クラフト思い出せるな、この辺。建国クラフト感すごい。この噴水は、シベリアに散った土木の霊を鎮めるために建てられたものぜよ。なみともなんだぜよじゃなくて、なんぜよじゃない。多分、土佐弁なら。これは？ダミトモ鍛冶屋。怪しいな。やだな。ダミトモ少しお出かけ中。すぐ戻るよ。ネタ抜きでここの貫通板踏むな。あ、やばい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 。よしこタウン。512建国村店。燃えるゴミ。ペットボトル。バケツ。三菱エアコン室外機。なんで微妙にこういう、これこだわったの？三菱エアコンとかに。どんなこだわりだよ。これどこ行けばいいのこれ。あの山の上行けばいいのか。山の上がどうこうって言ってたし。おー、待つんだ。え、なになになに。なになになに、建国村なんかアドリブに弱いな、なんか。なんです？もうちょい街見てって。なんか言ってる、長月は。何アドブリって。ほー。よう立てたな。めっちゃ綺麗。あ、馬面あぎさん。これは？出発する。出発できないのか、まだこれ。なんか特に何も見つからないし、行くか。芝さんが来ません。段取りが。やべえ。先に行っちゃおう。富の神殿。ほーん。待って。すげえ綺麗だな。マッコ庭園。へえ。なんかバグって、ゲームがバグって、ヨシコタウン表示されまくってる。ここは？プレゼンティッドバイダミトモ。へえ、なんだろう。なんかまたワープされた。おい、このゲームバグってるぞ、なんか。行こうとしたらワープする。おい、緊急事態だ。行こうとしたらワープするな。どこに芝さんいるの？あれか？いきなり川の水が干上がったんだ。このままじゃスラムになっちまう。助けてくれ。なんと、それは困った。おー。ちょ、待って。ダメだ、いけない設定になってる。山の上の富の死に奴が目覚めたのかもしれん。俺さっき見たよ、奴。あの人のワールドエリートパワーには誰もかなわない。もうダメだ。旅人よ、そのスキン、相当の登録者と見込んでお願いする。え？これだけど。まあ、確かに。奴を倒しに行ってくれるか。場所は町の北の階段を登った上だぜよ。あ、オッケー、行きます。てかさ、絶対メタボだろ。はい、メモです。あの、建国クラフトメモ。建国クラフトで水が全部干上がってしまった事件があり、その事件は、誰のせいか分からずにワールドエリートが全員から取り上げられて、建国クラフトの、進行がすごく停滞するという大事件が起きました。そして、1年2年の月日が流れ、犯人がカミングアウトしました。メタボでした。いや、メタボではないな。狛江寺か。当時は貴様見慣れない顔だな。何者だ。あ、くんです。YouTube やってます。神殿の主、狛江寺、干上がりの元凶。こいつ倒れねえぞ、こいつ。あ、弱っ。え、弱っ。なんかあいつな、敵じゃなかった。え、弱っ。なんか雨で満たされてる。あー、これが満たされたってことか。あ、なるほどね。ちょっと下に行きましょうか。待って。なに。なんだよ。クソ、貴様強いな。え？まだイベントのトリガー残ってたってこと？神殿に何かあるっぽい。宝物庫。あ、これか。おう。すごい。おー、なんかいろいろある。けど、開かない。山田電機。ネタ抜きで取るな。ドラゴンボール、消滅の呪い。白色のアーティファクト。建国外の建物の地下にあった古代の遺物、鎧を強化する。あー、はい。実はここ最近大陸で不可解な動きをしているものがあってな。実際俺様もそやつらに呼ばれてきたわけだが、どうやら奴らはかなり大層なことやるみたいだ。旅人よ、貴様ならこの異変を解決しきるかもしれん。なるほど。あれ、芋ちゃん？なんで？あ、やっと見つけた、くんさんですよね。突然すいません、どうか助けてください。あ、なんか同じイベントが同時進行し始めた。あ、はい、なんでしょう。はい。あなた以外に頼れる人はいなくて、今すぐコータウンへ来てください。はい、わかりました。
行きます。僕は先に向かいます。ついてください。ああ、どうか助けに行きましょう。ん、ちょっと待って、その前に、あ、やってる、こうやってる。長月、フグの寿司って何なんすか。フグって寿司あったっけ。 VC つけるぜよ。あ、オッケー、ちゃんとなりきってくれるわけね。はい、じゃあ VC つけるわ。長月、いらっしゃい。ブリ、フグって何これ、寿司。あ、お寿司屋さんじゃないんすか。いや、寿司ぜよ。でも、フグもあるぜよ。え、だからフグはお寿司なの。いや、刺身でいくぜよ。あー、ここってブリ売ってないんすか。あるぜよ。あ、いや、え、何、ちょっと雨でよく聞こえない。何、あれちょっと待って、何、あれ、え、あれ、ちょっと待って、あれ、ブリなくなった。ちょっと品切れで。あー、これしか、ハマチ全然違うけど、なんこれ、ハマチはブリなの。いや、確かなんかそんな感じの。なんかあんまり会話面白くないね。なんかオチどうやってつけるのこれ。オチはそのあれですね、アドブリ。はい、ちょっと雨で聞こえない、大きな声で言って。アドブリ。はい、え、アド、なんかここの NPC バグってるよ。コータウンが大変なことになってる。ゼヨってなんや。トサ弁のつもりなんだけど、トサ弁が使いこなせてない。あの監修いなかったの、誰か。あの高知県済みのアドバイザーいなかったの。タヌキあたりに聞けばよかったのに。わかったわかった、馬面木さんのところに移動する。はい、行きましょう。なにこれ、え、なんかめちゃくちゃになってる。え、怖っ、なにこれ、暗、おい、めちゃくちゃ暗いぞ。おーい、暗いぞー、暗い。あ、な、よしこタウンか、こ、え、これがよしこタウンなの。まっすぐ道を進め。あー、はい、でもね、行けないんだよ、それが。なんか詰まってて、道がさ、ないんだよね、なくなってる道。あ、こっちか、すげー見づれ。なんかじゅるじゅる行ってる。足元見ればいい。はい、あ、ここか。暗。馬面はぎさんは、うわ、びっくりした。何これ。え、まずい。死ぬ。まあ、死なないけど、余裕で。ずーっと続いてる、なんか。うわ、いった。なに、うわ、もう、キモ。最悪。終わりか。まだなんかいるな。無視するか。先を急ごう。うわ、びっくりした。もう、なんだよ。怖いな。馬面はぎさんの馬車ぶっ壊れちゃったんだろうな、多分。この雨で。うわ、びっくり。一番嫌だわ、これ。50人クラウトしてて、多分一番目か二番目に嫌だ。あ、なにこれ。絶対これ踏んだら、え、なんか変なところ吹っ飛ばされた。どっちが正面かわかんなくなったぞ。大丈夫。よかった。なんかでんでんさ、困った時にいろいろ教えてくれるからさ、ゼルダのさ、後ろに飛んでるなんか妖精いるじゃん、なんかあれっぽい。え、なんか光ってる。あ、亡者の村。おー、体をまとってた正気が晴れた。なにこれ、なんかいろいろ見えるようになってる。ようこんなん作ったな。いた。理想の道路を建設する、修繕。持っとく必要あるんですかね、これ。便利なプラグイン。え、これまさか、なんかわかるぞ、これ。何のことか。桃色の少女。水色の花。放火魔のおもちゃ。あ、なるほど。待って、これ相当たくさんない？これ。見切れてないだけで。ジャンプできないから、でも中入れないんだよな。迷惑な旗。何、迷惑な旗って。未成年とディズニー。あー、ディズニーじゃなくて USJ な、ちなみに。間違えてる、これ。え、これさ、ちょっとさ、これ、持ち物ってこれどうすりゃいいのこれ。捨てていいのこれ。ナビ？ルビーの抜け毛、俺いつまで持ってなきゃいけない。アーティファクトの装備以外捨ててもらっても。了解です。元祖最強、赤き彗星。あー、レッドヨッシー。ちょっと全部置いていこう。チャオチュール。村長のシコティッシュとかリリーの抜け毛とか絶対いらないこれ。捨てることは忘れることを意味するよ。おいおいおい、マジかよ。忘れていいわ、迷惑な旗は。少なくとも元祖伝説緑の翼竜、これだけ持っとくか。ヨッシーだけ。重力は戻った。あ、元に戻った。あ、
何これ。ヒント、シーミン、ダイヤ、野良猫、ちゃんちゃん、アキラ、リンク、ナビド、赤ちゃん、プーヤ、猫ザエモン、怪獣さん、ベルガマ装置、エルジャバ、GM9、ビッキー、フニクマン、ユイナ、アイ、タケルト、アモモ、サイギョ、レッドヨッシー、K908i。 どういうことこれ。あ、ほう、これさ、一方通行なのかこれ。あ、違うか。なんもいけない。ね、これバンされた順番ってことこれ。ダイヤ野良猫ちゃん、これダマバンされた順番だなこれ確か。え、違うわ。エルジャバビッキーだから違うな。あ、いける。ちゃんちゃん。これ誰だっけ、これ誰、ゴムハム、ん、これまた帰れない、ゴレイヌ、記された流れに従って、でもゴレイヌのところまでしか行けないな、これ帰れないぞ、これ無限ループになってね、これあれ2個上がれた、あ、まずい。これは空豆。空豆とか書いてないよね、まず。そもそも。空豆いないよな。どんなに強い装備を持っていようと、それを使いこなす技術、頭脳、精神力、そして何より強い心、勇者は持っていなければならない。そなたの心をこの迷宮で試させてもらう。ヒントの本に従え、去ればたどり着けるだろう。まずダイヤからってことか。そもそもこれ違うよね、多分。ダイヤ、これダイヤだよな。ダイヤ、野良猫。この順番に行けってことか。ちゃんちゃん、さっきちゃんちゃんいたよね。これで移動した先にちゃんちゃんいなかったっけ。ちゃんちゃん、アキラ、これアキラ、ケンアキラ、リンク。え、これリンクいなかったな。これゴムハムだから違う。こっちか。え、ちょ、違う。これでミスったから戻りか。野良犬、ちゃんちゃん、なんでこんなガチなの作ったの。それが、いや、それも含めてシェイミンだろ。野良犬はまだいましたよ。じゃあ、野良猫な。ゴレイヌ。これワイドフォールだろ？違うから、リンクか。リンク探さなきゃいけないね。怪獣さん、リンク、あ、いた！リンク。これナビドだな。ナビド、赤ちゃん？これ下赤ちゃんだな。これ赤ちゃんだな、確か。赤ちゃん、プーヤ。え、プーヤいなくね？あ、違う。あれ、ハイハトだもんな。これ、ちゃんちゃんだよな。不思議だねじゃなくなってる。え、ちょ、で、え、これ、本当はプーヤなの？これ、本当はプーヤ。別のポケモンになってます。なんでだよ。え、ハイヒカじゃないの？あれ。多分、プーヤのスキンが変わった。あ、プーヤ本人がスキン変えたのか。もしかして。よしこタウン。プーヤこのスキンにしたのか。プーヤなんだよな。猫ザエモンって誰？え、猫ザエモンって誰ですか？知らないですけど。猫の助だよな。これ、作ったやつ、ちゃんと50人クラフト知ってる？これ。大丈夫？これ違うな、これ。猫の助じゃないの、これ。番号解明してる。これ猫ザエモン。違うよな。今 ID 変わって、これ？スキンも違う。実はそれ。クンさんが知らない情報を元に作るな。そこまで俺押さえとかなきゃいけなかったってことか。で、怪獣さん、ベルガマ。これも違うスキンに。おふざけんな、マジで。これどれだ？あの正面のやつか。こっちと信じていくぞ、もう。これか。多分これだろう。ベルガマ装置。あ、エルジャバだ。よし。で、GM9 か、次。で、次、ビッキー？あれだ、ビッキー。いた。よし。プニクマユイナ？プニクマ、あ、いた。よかった。で、ユイナちゃんか。これユイナ。アイ、タケルト。アイ、タケルト。アモモ、サイギョ、レッドヨシ。アモモ、あれか？え、アモモは黒いの。え？え、こんな変わり果てた姿になっちゃったの？なにこれ？え？アモモ、嘘だろ？もう人外じゃん。あの可愛かった。ピンクの髪の。少女はどこに？それ、西行。は？あー、ごめん。西行もアモも一緒だった。水色か。どっちも一緒。え、で。これアモモか？それ西行。あれ？いいのか。レッドヨッシー。なにこれ？いや、レッドヨッシー。ヨッシー。あ、これで終わりか。え？おう、出れた。猛撃のポーション。この辺ちょっと捨ててこ。ハマチ捨てるわ。
鉄壁のポーション。何これ、 なんでこんなたくさん。 GM9 の聖槍、女の子貫いたのかなこれで。ビッキーの聖剣、ほらちょっとテンション上がるやん。え、どうなんのこれ。よくぞここまでやってきた。え、なになになに、飲んどく。ここはロストタワー、消えた者たちの念が封じられた場所。そしてこの世界はあなたの悪夢だ。晩酌軍団ボスらしい。なにこれなにこれなにこれ、おい、なんだこれ、やばいやばい、なにこれ。晩酌の、あ、これか。やばい、晩酌、え、めっちゃ晩酌がくるくるしてる。やばいやばいやばい。ダイヤと赤ちゃんいる。え、すご、なんかちょっとあれっぽい、アンダーテイルっぽい。じゃ、とりあえずこいつをやる。そのまま無視を。やばいやばい、なにこれなにこれなにこれ、ネギうざ。これの方がいいか。死なないなこいつら。あ、そら豆とかネギ切り捨てなきゃいけないのこいつら。まあ、そら別にそんなに嫌じゃないわ。どこだどこだどこだ、見えないな。あ、いた。もうちょい、よし、やった。ええ、ジムナイトビッキー出んの。エルジャバいるし、エルジャバからハッキングを受けている。え、なんだよそれ。確かになんか挙動がおかしい。なんかこいつ殺さなきゃダメだ。すげえ数いる。あ、やば、ジムナイトの聖槍しかない。もうやばやばいやばい、相当たくさんいる。減らなくねこいつら。こいつらちょっとやばい、強い、えぐいえぐいえぐい。最難関でしょこれ。なんでこんな難しいんだよこれ。ここだけよし、アモモ倒した。よし、あれあれどこ行った。あれ、GM9 たちは？あ、終わった？そうか、お前は行くんだな。目の前の顎から証を受け取るといい。ちょっと悲しいな、なんか。さようなら。なんか悲しくなってきた、ちょっと。クンの使い捨て〇〇。弓。レッドヨッシーの矢。すご！移動速度マイナス75。計908A の矢。晩酌の谷に手に入れた古代の遺物。ノックバックプラス9。対人戦向けかな？あ、おうおう、お、くんさんやっと起きた。見てください、これ大変なことになってますよ。あ、地上世界に戻れた。おお、なんかちょっと良かったね。でも今のすごいすごいクオリティ高かった。やっと来た。あとちょっとあのちょっといい、メタルなこと聞くんだけど、これって今進行状況どれぐらいなの。10分の4。はい。はい、了解。すげえな、すごい大ボリュームだな。で、何？はい、なんだっけ？ようこそ、コータウンへ。本当はここにあったはずの都市がない。ミークリックで読んで、コータウンパンフレット。都市と生物が一体化した生物都市。巨大生物の背中に建てられたこの都市は、あらゆるインフラをこの巨大生物、ちょっと芋ちゃん黙って、ちょっと待って、見てない、まだ。あらゆるインフラをこの巨大生物一人にまかなっている。なんて便利なんでしょう、なに。先に進もうとは、芋ちゃん無視され続けてる。巨大、本当はここの町は僕の家もあったんです。僕は町の外になり無事だったんですが、ああ、なんて説明していいか、とにかく力を貸してください。あ、はい。コータウンパンフレットに、大型アップデートを予定中。あのコータニウム博士が発明した制御装置を頭に取り付けることで、さらなる便利を皆様に お届けします。暴走などの心配ありません。下級研究員の遺書。なんてことだ。あれは制御装置なんてもんじゃなかった。装置ですらない。寄生生物だ。博士がそいつを起動した瞬間、そいつは巨大生物の脳を乗っ取って暴れ始めた。最初から博士の狙い通りだってわけだ。何が超天才コータニウム博士でうさんくさいとは思っていたが、クソ。
このままだとこの都市が、いや、この森すべてが更地になってもおかしくない。俺がいる場所も時期に飲み込まれるだろう。誰かあれを止めてくれ。奴の状態は脳だ。脳の内部の、この先が破れてよく見えない。何これ。あれは暴走したコータウン、まずい。この先には隣町があるはず。このままだ住民が危ない。助けに行こう。隣町に行く。あ、これだ。隣町。隣町、名前つけてやれよ。あれか。本来あの巨大生物はおとなしい性格なんです。あれが暴れている芸人を取り除けばどうにかなる。頭を目指せ。感圧板でジャンプ力が上昇。矢印を伝って頭頂部を目指せ。あ、なるほど。おー、アスレチックか。いいね。スイスイだな。お、右クリックして内部に侵入して暴走を止めろ。 Now loading。おーっと、パラサイトコータウンゼロ対巨大生物兵器。ちょっと待って、芋ちゃんも来んの？音やば。なにこれ、音すごいな。なんかこれ何も始まんないぞ。おい、なんかいけないんだけど。郵送の音は鳴ったけど、おい、どうなって、あれ、スペクテーターになった。かっこよ。なにこれ、せっかく都市融合型生物ゴッドコーターに沿ってこの世界を蜂蜜ブロックでぐちゃぐちゃにしようと思っていたのに、僕のこの素晴らしい計画を邪魔しようというのであれば仕方ない。僕の傑作パラサイトコーターオメガが貴様を地獄に葬ってやる。すごいな、かっこいいな。おお、パラサイトコーターオメガゼロじゃなかったんだ。どうやって戦う？ウォーニング。何これ。あー、そういうこと。あ、熱い。あ、芋茶死ぬ。芋茶、大丈夫か？パンパン。また来るぞ。ちょっと待って、俺がなんとかしよう。よし、やった。あ、ウォーニング。また出てきた。ちょっと待って、飛んでる。やった。待て。なにこれ。いや、ネチョネチョで動けなくなった。あとは、あ、いる。当たんねー。エッチだー。よし、やった。ここさえ避ければ。おー、なるほど。芋茶、避けろよ。どこだ。なにこれ、コータンのクローン。大丈夫、弱い。大丈夫。アーティファクトでさ、ノックバックあったよな。あ、でもこれ、あ、これ弱いわ、ノックバック、これ。絶対体力のやつがいいわ。あ、でもこれで戦って、戦う時だけこれにしとけばいいのか。ノックバックにすればいいのか。まさかここまでやるとはね。だが、次で終わりだ。くらえ。ね？ね、これ。え？うおーっと！びっくりした。これで上に行けるって感じか。あ、行ける。ちょ待って。触手を伝って操縦。おー、すごっ。なにこれ。やばっ。よし、行けるぞ。殺す。死なねえ、こいつ。これ死なない。あ、死んだ。いや、死に声があれだったな。お、すごい。急いで脱出しないと。おお、あ、すごっ。マジすごいな。くそ。あ、芋茶の霊が見える。くんさん。あ、はい。芋茶。
よかった、このまま目を覚まさなかったらどうしようかと。すごいなこれ、誰が作ったのこれ、マジですごいなこれ。それよりやりましたね。都市の暴走は止まりました。飲み込まれた住人たちも無事だったみたいです。あなたに助けを求めてよかったらどうお礼していいか。あ、なんかアーティファクトをもらえれば。あ、なんか持ってる。はやっ、何これ、ゴキブリじゃん。持ってるだけでいいんだこれは。こっちの道からウマヅラハギさんのところに行けるはずです。達者で。チャプタークリア。コマンドはイモムシが組みました。あ、ロストテクノロジーってことっすか。出発する。お、着いた。ここは？本当にヨシコタウン。あ、チタン村だった。あ、デンデンさん。いや、人参アロー。はい。民の方、ここは危険です。突然巨大人参が生えてきて、そこから生まれた人参が人を襲ってるんです。本当は人参まみれだな。お願いします、救ってください。ロープレにあるありがちなやつだな。なぜか俺が救う羽目になるっていう。お願いします。分かった分かった。どうすればいいのこれ。おお、人参の大群を倒せ。え、人参の大群どこにいるんです、そんなの。ビーコン。え、え、こっち。そうそう、いた。あ、あの、え、冒険者の記録はここで終わっている。よしこタウン。あ、よかった、助かった、助かった助かった。あー、これが人参か。あ、君の使い捨てまるまる使っちゃった、間違って。そこそこ強い剣だけになっちゃった。まあいいや。どんだけたくさんいるんだこれ。人参だらけじゃん。まだまだいるよなこれ。中にいるっぽいね。あ、いる。一体一体は弱いのですが、何せ数が多くて。そうだね。どこだ、下か。あ、下にいるわ。まだまだいるこれ。我の配下を倒すのなかなかやるな。ならば我が直々に相手をしてやろう。チタンいないはずだけど。ん、え、どこ現れた。え、あ、これか。な、中に入るぞこれ。入れた。なんもないけど。ウィザー、チタン村の怪物、こいつか。え、しかも普通にウィザーじゃねこれ。ちょっと お使いください。ちょっと待って。え、でも、なるほど。だから弓矢くれたのか。コータウン、いや、ちょっと待って。コータウンじゃないだろ。ヨシコタウンだろ、そこは。そうそうそう。もう、力技でいけるっしょ、もうこれ。もう力技で押すわ。よし、終わった。レッドヨッシーの弓とかさ、ヨッシーの弓とか使っちゃったんだよ。なんかもう弓打つことによってなんか消費されちゃった。ああ、タコはさ、え、俺、お前晩舎の亡者の町にいたはずじゃ。勇者様ありがとうございます。あ、そうなんだ、亡者じゃなかったんだ。妖精、妖精枠。あ、これ妖精なんだ。人参を解放してた俺にアーティファクトを差し上げます。あ、はい、あ、もらった。チタン村のお礼としてもらった攻撃速度980。え、どうなんだそれ、使い物になるのかな。もらえたけど馬車、あ、馬貫さんの馬車あった。クンさん、また新しい事件みたいですね。早く向かいましょう。あ、いや、ヤギさん、あ、ヤギさん乗ってる。なんで、大変だっす。オス、ヤギだっす。はい。雪山だ。ヨシコタウン。あ、今度こそ本当のヨシコタウンか。あちゃ、コタヤギ村。え、違うじゃねえかよ。いつ出てくんだよ。いつ出てくんの、ヨシコタウンって。コタヤギ村じゃん。この先、コタヤギ村。コタヤギ村。はい。
ようこそ、小田谷木村を町によく見てね。は？ようこそ、小田谷木村に町をよく見てね、だ。なんで解読できるんだ、俺。やだな。パチパチブラザーズの武器屋、殺す、ドロッパー。ね、これ、凍りついてる。まあ、全員凍りついちゃってる。あ？ヤギさん？ヤギさん凍りついてる、なんか。なにこれ？おーい、猫の墓、町を守るゴーレム、固まってるようだ。ヤギさんどこ行った？ VR チャットに閉じ込められたようだ。キンタマウンディドギー、ガスマスク、ニーユーファング、ヒーナナ、上だよ上、え？上ってどこだよ？どこだよ上って。おーい。あ、あれか！はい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 。どうやって上がんのそこ。完全に凍ってるけど、ここ。今そっち行くわ。そんなノリだっけヤギさん。よっと。あ、来た。あの、ごめん。これって、これ台本通りなんですか？ヤギさんガチでミスったっぽいので TP してあげてください。あの、ちょっと待って。あの TP、あ、戻ってきた。よかった。あ、ま、何か、まあ、不都合があったんだろうな。はいはいはい。TP、よっちゃ。あ、はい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 。よう、お前、旅のものか。あ、そうですね。生だらどうもいただきます。ちょっと話を聞いてくれないか。あ、はい。あ、こっち？あれ、小太郎、氷漬けになってる。はい？まあまあ、わかった。魔物が山に住み着いてて、それを倒してこいってことね。まあまあ、オッケー、小太郎。オッケー、じゃあ行ってくるわ。非常協力魔法で凍らせて人が凍ってるぞ。ちなみに小太郎も凍ってるぞ。まあそうだね。うん、完全に凍ってる。一緒に魔物を倒すぞ。えいようだ。ほら。はい。はい。なんか、ほんとありがとう。えいよう。これは最強アイテムをやろう。あ、はい。脱いで、これを履くのです。あ、はい。ありがとう。くん、戦う靴。あー、氷渡り。じゃあ山を登るぞ。あ、はい、オッケーっす。任せてください。俺移動速度最強ついてあるんで、余裕っす。これは？耳クリック。ヤギさん、ここ登っていいのこれ。なんか、登山促されてる気がするんだけど、これゲーマー的にわかるんだけどさ。なんかある。敵だ！え？これはヨシコタウンかな？多分そうだよね。ヨシコタウンだよね、多分これ今のは。多分。ここを渡るしかないようだ。あ、ここか。移動速度上がるやつ地味に使えるよな。なんか本当のロープレやってるみたいな気持ちになるよね。なんかあの、使えるやつと使えないアーティファクトがなんかはっきり分かれてて、基本的になんかもう常用するみたいな一つを。なんか燃えてるけど。おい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 、マジ？こんなところに出てくんの？落ちるな。ちょ待って。さっさと上行こう。あと少し。よく頑張った。よしこタウン。いや、え、こん中が？え、氷漬けになってんの完全に。マジか。ヤギさん早いね、なんか。NPC キャラらしくワープしてきたのか。なにこれ？オラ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 。ちょ待って。え、ちょっと待って。意外と強くねこれ。何してんのヤギさん。ちょっと待って、とりあえず、さっさと行くか。ちょっと、この辺全部、耕そう。は、いい加減にしろよ。何がだよ。なんでだよ。なんで切れてんだよ、いきなり。ちょっと待って、これどうしたらいいのこれ。私に逆らうのかいいだろう。かかってこい。ちょっと待って、あの、俺それどころじゃないんだよ、今。氷の魔人ショッカー。事件の黒幕。え、どこいんの氷の魔人。え？
痛い。誰？お前？ああ、お前がそうってことなのか。お前サバイバルじゃないぞ。どういうこと？お前サバイバルじゃねえから当たんねえんだよ。よし、こったぶん。ちょ待って。なんか座っちゃった。ドタ。力尽きた。おい、ナビ。ナビ。ザコだな、お前もかかってこい。ちょ待って。ここは完全にヤギさんとコタロウ任せで把握してないんです。よし、コタロウ。あ、壊れた。やったぞ。いや、やってねえのかよ。結構強い。こいつ、勝った。どんだけこいつ強えんだ。やった。おい、降りてこい。氷の魔人ジョッカーとNPCヤギの一人二役でした。え、これ氷溶けたの？これで。降りるよ、俺。え、これ降りていいの？これ。おい、ナビ降りていいの？これ。いいよ。はい。降りてこい。はい。了解っす。あ、降りてきました。あ、これで氷が溶けたのか。なんかあんまり解放されてない気もするけど。あ、解放されてないよ。今から解放されんの？よく倒してくれた。これも村で元通りになった。元通りになってなくない？だいぶ荒れてる。おい、だいぶ氷漬けのままだけど大丈夫？よし！よくねえよ！よくない！よしじゃなくない？おわびに村に伝わる。固まったままだけど、これが正常状態なのか。なるほど。じゃあ、ください。え？あ、ください。え？俺それ知らないよ。え？なんか上から降ってきた。いい加減にしろよ。ちょっと、馬面はぎさんのところ行きたいかも。あちらはこれでよしらしいので、次の町へ向かいましょう。そうなんだ。なるほどね。不思議だったな、なんか。はい。今のでよかったんだ。ここは？次こそ！あ、出た！出た！ヨシコタウンだ！これ絶対ヨシコタウンだ！ヨシコの首落ちてる。これ絶対ヨシコタウンだわ。む？これ間違いない、これは。これ絶対そう。あ、やっぱ出た！わぁ、ついにこれ本物のヨシコタウンだ。胸が高まってやまない。あー、本物だ。やっと来た、ヨシコタウン。いやー、夜が明けると処刑台で首をはねられ並べられている。ヨシコの機嫌を損ねてしまった奴隷たちは、毒状態の家族。あ、みんな首を並べられてるんだ。はねられて。ようこそ、ほよよ。ここはヨシコタウンだぎり。この村は米や海苔を作って、それをヨシコにおにぎりにして他の村までに振り付けて、それで売り上げを全てをヨシコに渡すっていう設定ぎり。見てくれ、くんさん、この家々を。こうやってヨシコそっくりにしないと、この村では平和に暮らせない。なるほど。そうなんだ。それは大変だ。昔普通の家を建てた人々は翌日から見なくなったギリ。その語尾にギリつけるんだね。あ、ヨシコってのはヨシコタウンの一番偉い人なんだギリ。まあ、そうだろうね。名前的に。王様みたいなもんだギリ。あ、なんかある。誰も逆らえない。誰も逆らわない。明日を家族を奪われるのはごめんだ。この村の起きたヨシコの言うことは絶対なんだギリ。なるほど。何か一つでも拒否したら終わるギリよ。ヨシコの機嫌を損ねた者は、次の日には皆消えている。だが誰も話題にしない。もし話題に触れたら、それを聞いてヨシコ様が機嫌を損ねたら。独裁国家じゃん。俺たちの稼いだ金も家族も全部ヨシコは平気で奪っていくぎり。それは大変だ。ギロチンになったのか。ああ、こうなったも俺たちが情報漏洩にバンになりそうなことを情報漏洩したんだ。ああ、情報漏洩によりバンされそうなことを情報漏洩したから。最悪はバンだけど今は免れてこの仕打ち。ああ、なるほどね。情報漏洩でバンになりそうなことを情報漏洩したのか。バンっていうのは死んじゃうことぎり。なるほどな。昆布おにぎりか、こんな感じの。これはおにぎり工場。ああ、なんか工場の。うわ、みんなでおにぎり作ってる。みんなで作ってる。奴隷じゃん、もう。セリフ探してくるから待ってね。はい、了解っす。出荷してるんだ。ふぅ。くんさん、こっちへ来てきり。はい。はい。
これは看板にある書いてある通り限り、よしこ様の金を損ねちゃん、バンされた顧客たちの晒し首切り。顧客。くんさん来て。はい。これから村の奥に山根町、あ、わかるわかる。わかるぎり。あれがよしこがいるお屋敷、よしこ邸だぎり。あー、この錆びれた村とは大違いだな。くんさん、なんやかんやもうオラたちこんな人生我慢の限界だ。バンもされたくないぎり。傍若無人なよしこ今すぐ倒してくれぎり。オッケー。でもよしこの屋敷は村の奥にある、ご神木、田舎市伊賀伊勢。え？田舎市伊賀伊勢の中を通って山の頂上まで行くしかないぎり。しかも、神木の中にはクイズがいくつかあるらしくて。あ、そうなんだ。そのクイズに全問正解しないとたずれつけない設定ぎり。いちいちちょっとメタ視点挟むのやめてくんね。一問でも間違えたら処刑台のバンされた顧客のように。あー、なるほど。だから、くんさんお願いだ。ご神木、田舎市伊賀伊勢のクイズを全部正解して、その中にいるよしこを倒してほしいきり。発見、田舎市伊賀伊勢。なんかスカイリムっぽい。不自然な穴がある。鍵が刺さりそうだ。なにこれ。船の鍵ならあるよ。船の鍵ならある。あれ入れないギリ。そうだ。開ける鍵があったギリよ。あ、そうなんだ。セリフ間違えた。ふざけんなよ。おいおい、鍵はどうなったんだよ、一体。鍵がここにあるんだ。男女の扉を開けるための鍵がないギリ。え、ちょっと待って。同じこと言ってない、でも。それじゃあ、ヨシコを倒すのは、残念だけど諦めるしかないギリ。何も持ってないよ。何も鍵っぽいの今まで取ってきてないよな。何ヶ月前まではゴリなんちゃらがいた頃までは確かに鍵はあったはずぎり。くんさんちょっとついてきてぎり。オッケー。あー。なるほど、情報漏洩の話がそこに繋がってるのか。何これ。ワギナガラの滝をさ。あ、もうなんかもう下品すぎる。暴君ヨシコに上がろうとしてある男の衣装に、ヨシコがこの街を支配するまではこの街は平和だったんだけど、あなたのような英雄がこの街に訪れ、あの味噌島んこをしまき通していただけることを願い、命を捧げた者の最後の意志です。お願いします。街をヨシコの魔の手から救ってください、ギリ。衣装。私たちは見てしまったのです。あのダンジョンの中を、私たちその中で見えてしまった真実を。私たちはそれをすぐに村人たちへ伝えようとしましたが、少し遅かった。私たちは見つかってしまったのです、彼女に。情報漏洩によりバンになりそうなことを、情報漏洩してバンになるのはもう私たちだけでいい。あのダンジョンにはもう誰も踏み入ってはならない。だから私たちはこのダンジョンの鍵をあの秘部の裏に隠すことを決めた。あそこは誰も手をつけられてない未開の地、あの滝の裏なら。鍵はその日が来てくれる、ヨシコを倒してくれる勇者様が現れてくれた、その時勇者様に渡してくれたら幸いです。この石は村で一番信用できる、見たことのない凍結の仕方をした下沢さん。バンシャ、ゴリヌ、ゴリラビより。あー、ゴリラビもバンされてたっけ？そういえば、ゴリゴリラジオを愛してくれてありがとう。あー、ゴリゴリラジオ。クエスト開始。はい。了解です。どこなんだ？わぎながらの滝ってどこ？わぎながらの滝？よしこタウン？いや、それは知ってる。いや、それは知ってる。一応、よしこタウンの中だから、まあ、それはよしこタウンってのは知ってるんだけど、川の上流だったぎりな、川の上流、あ、こっちか。あ、そっか、氷渡りついてんのか、俺。そういえば。くんさん、ここです。ごめん、わかんねえんだな、それが。あれか、湧きながらの滝って。これだな。この先、湧きながらの滝。湧きながらの滝。一瞬で見つかったわ。なんかもう、造形やば、造形やばくないこれ。キモすぎん。湧きながらの滝。鍵が見つかったギリか。これでいけるギリよ。オッケー。じゃあ、行きましょうか。ここだね。はい。どうやって刺すんですこれ。あ。お！じゃあ行ってきます。すげえ。それな。雑なセリフだなぁ。あ、こっからクイズ始まんの？クイズは？入ったら二度と戻ることができない。良いか。入って言え。はい。
よしこタウンダンジョンよしこちゃん考案激ムズクイズ問題です。1、よしこが独自状態から奪ったものはどれでしょう。家族、全財産、ファーストキス。いや、家族だよね。合ってるよな。正解、正解。右のチェストに問題の解説があるよ。そう、よしこちゃんが独自状態から奪ったもの、それは家族です。でもその時同時に全財産も奪って、そして独自状態の唇も奪っていきました。全部じゃねえかよ。タイミングは全て最難関アスレその1、ジャンピングネクストドア。ちょっと待って、全部なんかクイズって言ってなかった？クイズって言ってたよね。なんか違うくない？話変わってってない？なんか。はい？あー。あ、なるほど。いや、大丈夫。これね、アーティファクトあるから余裕。いや、ちょっと余裕じゃねえ。あ、いけたか。よかった。よしこタウン、ダンジョン、よしこちゃん、激ムズクイズ、その2。次のうち、よしこちゃんがどうしようもなく、へったくそな、見てる人たちをイライラさせるゲームはどれでしょう。マインクラフト、エイペックス、アマンガス。どれも全部だよ。全部そうだよ、これ。え、全部合ってるよね、これ。まあ、強いて言うならアマンガスかな。正解！これさ、全部正解じゃね、これ。あのさ、下さん、これ気づいた？これ見て。下さは、これ全部正解じゃない？これもしかして。これ全部正解じゃない？解説、全部下手。落ちないように進め、最難関アスレその2、ザ・ナローロード・イン・ザ・スカイ。よしこちゃんが、なんか口開けてる。怖っ。とにかく不気味だな、よしこのなんかこの像は。よし、オッケーオッケー。次、よしこちゃん考案激ムズクイズ。今度こそは、多分。よしこちゃん、くんさんに実際に言われたい言葉。よしこちゃんの動画面白いね。今日のちゃんといい感じだよ。炊飯、早炊きにしておいたよ。早炊きに。ま、動画面白いね、かな。よしこちゃん、動画頑張ってるし。正解。なるほど。暗くて狭い道を渡ってくるくんさん、すごくかっこよかった。解説はチェストへ。よしこの動画を見て、よしこ面白いねって褒めてほしいし、撮影終わった後今日のチャットいい感じだよって褒めてほしいし、もし私とくんさんが同棲したら炊飯早炊きにしておいてよって、いの一番に言ってほしい。うん。すごい、ずっと正解してるギリ。道が見えん。最難関アスレその3、透明ブロックのやつ。え？なにこれ？あー、なるほど、なるほど。あ、これで渡ってけってことか。まあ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 。まあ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 。無理そうならクリエでいいギリ。なんでお前が許可出せる立場にあんの？おかしくない？なんでお前が許可出せてんの？お前なんか苦しんでる村人じゃなかったの？お前。なんでその、なんかよしこのこのダンジョンの許可権持ってんの？何？無理そうならクリエでいいギリって何？もう撮影時間が長いギリからさ。なるほどね。眠いギリな。よしこダンジョンクイズ。その4。少し寝るギリ。ふざけんな。よしこちゃんの特にいいところ。卓越者推理力、声、乱視。声かな。正解！このパターンなんかもう、よしこちゃんの特にいいところ、それアマンガス培った推理力、そして声優を経験したことから感じられるバラエティ豊かなセクシーな声、最後にはどんな生物の精子も受けられる器のでかい卵子。何これ、真っ黒だけど。おお、おお、あの、これなんすかこれ。あの、しょうさんくん、これなんですかこれ。うっさい。しょうさんくん、これなんですかこれ。ムフフな気分、最難関ファイナルアスレ。ぐっしょ濡れエッチで気持ちいい、先般。挟んでパフパフ。よしこ、どんな気持ちで聞いてる？今のアスレ作っても下沢家族預かってるからさ。これ、よしこ、どんな気持ちで聞いてるんだろうな、これを。よしこは踏み台だとしか思ってない人物は、1くん、2くん、3くん。まあ、2かな、じゃあ。正解。私、毒状態、よしこ様の機嫌を損ねてしまった罪にさやめない。生きるのは苦しくなったら、自らの命を足しますって書いて死んでくんね。わかった。家族に会えるし、これ一石二鳥じゃん。よかった。じゃあ頼んだよ、毒状態。
くんさんすごいね、いろいろあったけど見事ダンジョンクリアだよ。よしこの家この先にあるよ、早くくんさん来て。これか。ふう、すごいな、無駄にやばいな、これ誰が作ったこれ。発見よしこ邸、すごいな、ラスボスの勢いだぞ。建築下沢、下沢の本気、下沢こんなん作れんの、すごっ、本気出したな。よしこちゃん、あ、いた、全く聞こえない距離、え、違和感なく聞こえる距離、何これ。ここで待て、あ、はい、え、え、あら、よくここまで来れたわね。あの最高難易度の絶対死なないアスレと激ムズ三択クイズをクリアしちゃうなんてただものじゃないわ。フルボイスじゃん。もしかして私に会いたくて来てくれたの。はわわ、いいわよ、私に勝てたら好きにしてちょうだい、結婚もしてあげるわ。さあかかってきなさい。すごい、ま、マジすごいなこれ、声優なんか、え、え、え、な、なんだちょっと待って、はぁー気合いだった、なんかゲルも入ったけど、あ、死んだ、どこ状態、死んだよ。どうでもいいからくんさん、よしこを通してきり、まずよしこをパールを割るの少し待ってきり、ごめんなんか、いや、終わっちゃった、どうしよう、毒状態どうする、終わっちゃった、なんか2発弓打ったら死んじゃった、もう。よっこらしょった。あ、はい、いや負けよ、負けたわ、乾杯ね。いいわよ、結婚しましょう、ついていくわ。あら、何よすっとんきょうな顔しちゃって。あ、あんたたち、私が留守の間にこの城をよしことくんのラブラブ城に改築しておいてちょうだい。そうね、出来上がったら毒状態のおばあちゃんの遺骨ぐらいは返してやってもいいわできてなかったらわかるわよね。じゃあよろしくね。すご、声優やべえな、えぐいな、やっぱすごいんだな、やっぱすごかったね。で、完了、暴君よしこを倒す、クエスト終了。よしこは仲間になって、これ一人でやるタイプの RPG じゃないのこれ。え、あ、そうなの、チェストのアイテムを取ってギリ。あ、はい。一人でやるタイプのやつじゃないんだ。よし、草色のアーティファクト。よしこタウンの住人を股間で温めていた、古代の遺物。ダメージを受けると相手にもダメージを与える力を持つ。よしこちゃんの頭。これはいらないかな。これは長いこと汗ばんだ股間に温め、大事に温めたムレムレの宝石です。どうか使ってギリ。くんさん、ついにこ、さ、最後の町に行きましょう。おう、最後の町。あれ、よしこちゃん、どっか消えちゃった。もう仲間じゃなくなったのか。わあ、置いてかれたわ。さよなら。出発します。すげえな、声優。でも、なんかあそこだけ本物のゲームになってて、なんか、よしこちゃんのシーンだけガチのゲームになった。よしこタウン、そんなバカな、そんなバカな、ここはよしこタウンじゃないでしょ。そんなバカな。あれ？帰ってきた。おーい。え、はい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 。え？エポパシティか。はい。そういえばエポパとかいたな。あったな、そういえばそんなこと。なんか話の大筋にあまり絡まなかったから、なんか忘れてた。なんか話の大筋にあんまりエポパ出てこないから忘れちゃった。右クリック。ん？何ここ？ああ、クリボー。プロクリボー、エポパ競争。え？やば。ここはもともとわしが生まれ育った町でな。わしのおかんはな、輸血拒否されて死んだんや。輸血拒否された！ああ、なるほど。おかんが倒れた時誰も血を分けてくれへんかった。その、自分で、とかじゃなくて、なんだ。そんな時あの人が現れてこう言った。山ほどの血を集めろ。そしたら母親を生き返らせることができる。わしはその言葉通りに。おお、びっくりした。おお、怖っ。あ、これは血か。あんたの大事な旧メンバー全員血抜き人形にしてやった。旧メンバー、うん。そう。彼岸島みたいな展開になってる。許せないやと。ほな、まあ、戦うしかないわな。かかって今回。え？あ、マジ？
え、こいつクリエじゃねえか、おい。おい、こいつクリエだぞ、てんでん。おい、ちょっと待って、クリエや、こいつ。どうやって倒すんだ、これ。ま、待て。え、せめて、おかんだけでも。あ、そっか、倒せてるんだ、これ。反応がない。なんでや、話が違う。馬面はぎはん。え？クリボーざま、母親復活とか嘘。え、馬面はぎが、あ、え、マイホームが欲しかったからお前の集めたちで魔王城を復活させてもらったわ。馬面はぎ。遊びに来るならヨッシー像から来れるから、じゃあね。馬面はぎだったんだ。元凶は。旧メンバー村に戻る。戻れた。なんかバナナがなんか力尽きてる。ルンルンもいなくなっちゃった。じゃあ行くか。え、入れない。入れた。え。おー。すごい。うわー、周り海だ。魔王城。ロープレイっぽくなってきたな。なんかすごい、アンダーテールみてえだな。え？よく来たな。だがわしを倒したがまず四天王を倒すがいい。しかしお前の登録者は120万、うちの四天王合わせて675万。え、四天王に挑む。おいくん、あのさ、え、ダマス一人目の四天王。あー、お前がダマス。ファマス1219って書いてる。おお、すげえ。なんだその移動の仕方。やば、ちょっとまずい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 。これさ、これ持っときゃいいんじゃね？草色アーティファクト、ダメージ入ってねえぞこれ。入ってんのか。あ、逃げてる逃げてる、なんか逃げてる逃げてる。あ、回復しろ、おい回復すんな、おい。おい、飛んでいけねえんだぞ、俺。音楽やば。突然赤色の光がくんの元へ。え？なんだ？なんだ？赤色の光って何？こいつ回復してる回復してる、こいつ。インベントリを見てみて。赤色のアーティファクト。あー、なるほど。やっぱし、オフパンドで持ったとき、プラス、え？プラス10。弱くねえか？弱い。あ、死んだ、おい。おい、弱い。ちょっと弱い、この力。この力弱い。おい、弱すぎる、この力。ダマス、お前強くしすぎや。殺そう、こいつ。待って、オフファンドでちょっと持っとかない、これまずい。あ、そっか、こっから始まんのか、回復から。なんか急に弱くなった、なんか。まずいまずい、死ぬ。あ、強い。おい、強いぞこのボス。なんかこのボスだけ妙に強い。妙に強い、このボス強いんだって、このボス。なんか、あ、死んだ。これさ、強い。四天王に挑む。次、どうも、どず、え、やつは四天王の中でも最弱。ドズルさん、ドズルさん。あ、え、ごめん、倒した。10人少ない差が出たか。40人クラフト。四天王 A、 赤髪の友。ちょ、まずい。赤髪の友は多いぞ、登録者数。ちょ、おいおい、ちょ、待って。赤髪の友、どれが本体だ、これ。よし、やった。全部本体。ちょ、待って。いや、でも大丈夫。え、なんか戦ってくれてる。
こいつダイヤフルは攻撃力1万あるよ。え、マジ？なんか上飛んでるし、ちょ待って、なんだあいつ飛んでる。やった、落としたぞ。今死んだけど、建築伝言ゲーム楽しかったです。ヒカキン4人目の四天王、こいつか。なんか燃やしてる。なんかめっちゃ燃えてる、めっちゃ燃えてる、めっちゃ燃えてる、こいつ。強っ。おい待て待て、待て、おいお前、あ、倒した。弱っ。え、めっちゃ弱い。爆発3、2、1、え、ちょっと待て。うわあ、俺がやったネタゴ、これ。え、やばいやばいやばい。あ、大丈夫だ。魔王、馬面萩に挑む。その時私はいつもの修行プログラムを終え、瞑想に入った。ちょっと。いつものと違う、何かが違う。目を閉じてるのにもかかわらず、額からまばゆいばかりの閃光が入ってきた。ちょっと。これっていいのかな？これあり？瞬間的に尾底骨から絶頂に向けて神秘のエネルギーが湧き上がってきたと思いや否や、ゴムマリのように体がはめ出した。これはも、魔王、馬面吐き。これか！空飛んでる！孫子！孫子おる！当たんな！魔王パワーによって魔王アーマーによって私に対して全ての攻撃は無効化されるのだ。ウォーニング、ウォーニング、ユー、こいつを喰らえ。何これ。夕方になってる。馬面のユーか。ああ、大丈夫だ。ウォーニング、M。うわ、やべやべやべ、痛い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 。あ、馬か。次、A ってことはこの辺？ちげえし、逆側じゃねえか、これだけ。次は Z だから？端に寄ればいいのか。D？ あ、D、D？ あー、馬 D、D、お前ズラハギか。あ、そういえばそうだ。馬ズラじゃないわ。ってことは、次は U、このままでいいね。R だからちょっと下に行けばいいのか。ここ待機だな。ちょ、これ回復しとこ。え、いていていて。で、A もう一回だから、できるだけこっちか。で、H だから、もうここで OK だな。なんか、最終ボスにしてはだな。ダマスの方が強かったぞ。はるかに。他俺なんか持っとく。使っとかなきゃいけない武器あったけど、俺さ、エリクサー症候群でさ、あ？そろそろとどめといこうか。やばいやばいやばい！なんか毒状態になった。ギ。あ、これで E で終わりか。これで戦えるようになるんじゃね？まだ耐えるしかない。魔王パワーを全開して叩きのめしてやる。なにこれ。魔王ブレイズ。ちょ待て。ちょっと強めとか勝ってる。ちょっと強いよって書いてある。弓の耐久が終わっちゃうな。よし、倒した。うわ、水の底だ。いや待て、これチャンスじゃね。あー、くそ。クロス魔王カッター。何これ。おおおお、アンダーテイルみたい。何。おおおお、ちょやべやばい。ま、真ん中に、ええー、ちょ待って、回復しよう。え、おい、死ぬぞ、これ。死ぬ、あ、危ね。強制ダメージか。魔王サンダー。大丈夫。いや、俺んところ来てるし、ちょ待って。こういう時にこれだろう。
よし。あ、まずい、魔王パワーを使い尽くしてしまった。お、待て待て、よし、やった、やったぞ。死刑執行、え、あ、あー、特にどういう意味かはちょっと触れないときますか。うん、ゲームクリア。おー、いや、よかったね。ふー、え、すご、あ、くんさん、あ、なんか来た、スタッフロール。おー、企画交談、監督、陰キャ転生。陰キャ転生って何したの？出てくるかと思ったら陰キャ転生何したの？何もしてない。マップ提供、メタボ、名義貸しか、仮式、高層、サーバー準備、カメスタ、戦闘局、よ、戦闘局すごかったんだけど、え、戦闘局やばくなかった。魔法魂か。なるほど、ポケモン風の流れにしようって案を出した。旧メンバー村。あー、これが旧メンバー村ね。建築、ウルンルー、ドバキン、ヨッシーゾー、ウルンルー、あー、西とウルンルー、ミニャ、ダイホンクリボー、カジノタウン。カジノタウン結構好きだったけどな、なんか、フェイクボックス出てきたやつ。カジノタウンすごい、すごい良かったけど。フェイクボックス、ヒナナ、ゴリラビ、デンデン、イカオって感じか。ダイホン、フェイクボックス、ゴリラビ。中卒タウン、ダイホン、ドクターマリオ、ゴリラビ。あれ、中卒タウンさ、なんか、ぐたぐたじゃなかった。ね、ぐっちゃぐっちゃだったんだけど、中卒タウン。なんか、やってることぐっちゃぐちゃだった。いや、でもさ、中卒タウンさ、なんかこういうのあるよね。ロープレイとかでさ、ちょっと箸休めみたいなふざけた場所みたいなのあるよね、なんか。あれのおかげで結構楽になった。これはダミトモ匠。なんか一個抜けてるよ、これ。多分なんだこれ。クンの夢。亡者の村。これ、クンの夢結構良かったね。てか全部なんか良かったけどな。健康具合が抜けてんのか。白色だから見にくい。あ、これね。建国外って誰が書いたの？ダミトモゴリラビ。ゴリラビは全体監修なんだ。いやー、これ、よかったね、これ。せっかくだし、一本の動画にして超大作にしよう。絶対伸びる動画って感じで。せっかくだし、一本でしょ、これは。マジで面白かった。面白かったね。マップすべて地続きに、ま、なってます。飛んで回ってください。あ、そうなんだ。全部地続きなんだ。ちょっと一通り見てから。あのさ、コマンド、イモムシのコマンドすごい良くなかった。あれやばくなかった。なんか新しい可能性見出せるよね、あれ。なんか壊れるシーンとか。あれかっこよかったよね、コマンド。すでに失われた技術。ロストテクノロジーなの、もうイモムシは。チタン村、ダイホン、ウミニャ。あ、これウミニャなんだ、ダイホン。ここは。チタン村。チタン村ちょっと可愛かったの。コタヤギ村。ダイホン、コタロウ。あの、コタヤギ村のさ、なんかあの、結局何も解決してないみたいな面白かった。なんか。あの、コタヤギ村はなんかいつものって感じだった、なんか。でもさ、あるよね、終盤の方にさ、雪っぽい感じのやつあるよね、なんか。歩くない？こういう場所。雪っぽい感じの終盤の方。7面とかで、ね、10分の7ぐらいであるよね、こういうの。ちょっと終盤目みたいな。それ想像してた。あの、ヨシコのところも面白かったけどね。ヨシコやっぱ声優すごいね。やっぱすごいね。フルボイス、フルボイスでさ、本当のゲームになったよね、なんか。本当のゲームじゃない、だって。発売されてるやつだよ。声本当にすごかった。ね、普通に発売されてるゲームだった。ヨシコ亭下沢が一週間の限界に挑戦したくてやったらしい。いやー、これすごい。ヨシコ亭超すごかった。エポパシティ。いや、あの、エポパのあの演出良かったけどな。エポパの演出。イカナシー回生、正解しかない。あ、気づかなかった。血抜き人形がバッと出た時かっこよかった。そうそう、かっこいいよね、なんかあのシーン。ライトの当て方もかっこよかった。あの、ヒルズってなんすか？あの、ヒルズってなんすか？なんか六本木ヒルズあるんですけど、まあ、これはまあ、まあ、いっか。まあ、これはもういいでしょ。やり込み要素。旧メンバー村の外れにあるビル、麦。なにこれ、ちょっと待って。あの、これなんすか、あの、麦さん、これなにこれ。麦さん、マップ鑑賞終わったら、クンさん取り残してたアイテム集められるだけ集めたので見てってください。ちょっと待って、エルジャバって誰に TP すればエルジャバのとこ行けるの。ペンペ。未発見アイテム、中卒タウン。デパス、ヘロイソ、10個メリカ、乾燥昆布、梅棒、パン、リンゴ、1日外出。これは見たね。未発見のアイテム、晩舎の村、50倍 TNT。あー、空豆、不思議な靴。何、不思議な靴って誰のネタ？これはボーナス。あ、ボーナスか。ケツから出たもの、緑の翼竜。あー、これあれか。迷惑の旗、リリーの抜け。これ残してったやつね。おそらくヤギさんがボス戦用にボスの部屋の裏に隠してあったアイテム。
あの、全く使われてない。あの、不死のトーテム3つもあったんだ。全然使ってない。ファンスが騙すように用意した容赦のない武器。クルさんはさっさと殺しちゃうから、ドズルが装備できなかった武器。参加者召喚、ドズル薬用。何これ？なんかあったの？この、参加者召喚する予定だったんだ、なんか。あー、実際には40人クラフトの参加生が出てくる予定。あ、そうなんだ。おー、すごかったなー。すごいね、なんかさ、なんかここまで壮大にする必要はないけどさ、なんか新しい可能性だよね。ネタみたいな、ちょっと長めのネタみたいな。下ると思って不安だった。まあ、下ってないけど、下ってもいいように、なんか、ヨシコタウンっていうのがあったから、ヨシコタウンのおかげ、マジでヨシコタウンのおかげ。下ってやばく、え？みたいな時にヨシコタウン出てきて面白かったから、ヨシコタウンのおかげだよね、割と。あれのおかげな気がする。なんか、ヨシコタウンってのが出てきて、それのおかげでなんかこう、あーまあなんか、そういうネタっぽくなってよかった。いやー、すごかったな。実は PC の子にシルカーボックス入って、その中に晩酌関係のアイテムがあった。あ、そうなんだ。よかったね。デンデンさん超頑張ってた。デンデンお疲れ。いつか第2弾。まあそうだね。実はヨシコちゃんが死んだ時、アハングーってなる予定だった。あれで、広告剥がれねえかな、途中の迷路のやつ。あのさ、ヨシコ村、ヨシコタウン全体的に下品だったよね。なんか、ワギナダキミとかなんか。なんか、ヨシコタウン全部下品だった、なんか。全部下品。ワギながらの滝、やばいでしょ、あれ。いやー、よかったね。面白かった。イモちゃん、見てるか？なんとか成功したよ。Thank you.